ただいま火災報知器が鳴っております関係で列車停止いたしております。ただいま係員が安全確認作業を行っております。安全が確認されますと運転を再開いたします。お急ぎのところ大変ご迷惑をおかけいたします。お待たせいたしました。お待たせいたしました。安全が確認されましたので運転を再開いたします。ドアを閉めます。ご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。大変お待たせいたしました。全国特急ご利用くださいましてありがとうございます。先ほど名古屋駅で火災報知器が鳴り、係員が安全確認作業を行いました関係で、ただいま名古屋駅を5分ほど遅れて発車いたしました。お急ぎのところ大変ご迷惑をおかけいたします。ご利用の電車は一部特別車特急犬山行きです。前から8号車、7号車の順で、一番後ろが1号車です。後より2両、2号車、1号車は特別車で、特別車のご利用には乗車券のほか、特別車両券、入地券等が必要となります。乗車券だけでご利用いただけます一般車は前より6両、8号車から3号車です。停車駅は岩倉、港南、柏森、終点入山の順に停まります。次は岩倉です。この先ファームがあります。列車の入れにご注意ください。